こんにちは。3人で図書館紹介をしていきます。レッツゴー。1階はゆうねがリポートします。まず中に入ったら手を消毒してください。学生証をかざして中に入ります。ここには新聞コーナーがあります。たくさんの種類の新聞があります。英語の新聞もあります。次へ行ってみましょう。ここにはコミックコーナーがあります。私のおすすめはこれです。次に行ってみましょう。ここには広々とした勉強スペースがあります。奥には英語版の漫画がたくさんあります。これは英語版のワンピースです。みんなも読んでみてください。次に行ってみましょう。ここでは様々な映画を見たり借りたりすることができます。それでは上へ行ってみましょう。2階に行きます。2階に着きました。それでは次の人にバトンタッチをします。2階担当のナナです。ここはスタディースペースで、いろいろな種類の雑誌が置いてあります。またミーティングなどをすることもできます。ここには中国語や英語の語学の資格を学ぶことができる参考書がたくさん置いてあります。2階には多くの種類の本があり、英語のみで書かれた本なども置いてあります。ここでは太陽の光を浴びながら読書や勉強などをしたりすることもできます。私が特におすすめする場所はこの英語の絵本が置いてある場所です。楽しく英語を学ぶことができます。では3階に行ってみましょう。3階にレッツゴー。3階担当のゆうかにバトンタッチします。それでは3階の紹介をしていきます。こちらには教職に関する本があります。ここには公務員対策の本があります。こっちには就職に関する本や留学生向けの本があります。またこの階にもたくさんの学習スペースがあります。この階は太陽の日差しがとても気持ちいいです。またこのタイプだけじゃなくて、一人で集中できるタイプもあって、充電もできるのでとてもおすすめです。この階にもいろんな種類の本があって、例えば教育に関する本だったり、経済系に関する本がたくさんあります。皆さんもぜひ利用してみてください。それでは4階に行きます。4階の紹介をしていきます。ここには心理社会学科や医療保険学科に関する本がたくさん置いてあります。ここにはたくさんの文学の本が置いてあり、東洋や西洋の文学の本などあります。皆さんいかがでしたか？これで図書館紹介は終わります。最後までご視聴いただきありがとうございました。